はい、今日のセカンドチャンネルの動画、ポケが開封していきたいと思います。はい、今回はですね、最新弾のパックとかではなくて、俺ポケカ開けない時あるんですよ。当時は、最近はもう人気すぎてそんなことあんまできないんですけども、当時そのたくさん買ってポケカ足りるじゃないですか、デッキ作る時に。そしたらその開けずに取っておいたボックスとかがあって、それがですね、今になってちょっとなんか価値がめちゃくちゃ上がってるなと。今回そんなちょっと僕が開けずに取っておいた秘蔵のボックス開封してみたいと思います。これ、タナちゃんどうなんですかね、開けること自体ちょっとなんかもったいないぐらいの価値になってるんでしょう。え、めちゃめちゃもったいない、正直。どのボックス開けるかだけ先に紹介させていただきましょう。今回開けるボックス、こちらです。懐かしい、リミックスバウト、俗に言うね、カメポチャとかね、ここにいますね。カメックスとポッチャマ、リザードンとマホクシー、違った、フォッコ、テールナー、全部違いました。不思議バナとスタージャ、タッグチームっていうポケモン2匹のカードが出まして、それのね、このリザードン、不思議バナ、カメックスっていうちょっと御三家が映ってる記念すべきようなパックです。俺これのね、シールド戦の公式戦出た気がするんだよね。出てたね、思い出深いなっていうので、多分シールド戦の練習とかも含めていっぱい買ってたんでしょうね。あ、そうね、そうね、それはある。そう、もうだってこれ GX 時代だから、ちょっと記憶がほぼないんですよ。なんせ2世代前でしょ。はい、ソードシールドでもなく、サンムーンだからね。これが今そんな高いのね、俺全然知らないんだけど、結構高いですか。え、もうびっくりですよ。いや、これだって結構さって買いましたよ僕、はい、当時多分。ただいまの販売価格ね、はい、5万円から6万円なんで ?0 1個増えてない。なんでそんな高いの今。はい、え、なんで変だよみんな。はい、これちゃんとね、ギャグじゃないよっていうので確認してもらいたいんですけど。あ、ガチだ。はい、1パック1800円とかで売ってんの。まあ、なんでかって言いますと、なんかやっぱタッグチームとかそういうカードの価値が上がってるんですよね、今コレクター界隈の中で。はいはいはい、はい、で、このリミックスバウトにはなんと人気ポケモンが3匹もいると。ああ、もうオッズが高いんだ。はい、っていうのでかなり価値が上がっているのではないかと言われています。なるほどね。そっか、だって今普通にスタンダードレギュレーションで使えるわけでもないのにね。はい、不思議な世界だね。なぜなぜ、それを今から俺手を下そうとするわけだからね。そうです、いやいや、もったいないですけれども、価値があるんだったら開けてみましょうよ。売るわけでもないしね、取っておいてもあれなので、ちょっと開けるわ。ちょっと何出るかちょっと見てみようかな。え、リザードン&テールナーのイラスト違い、可愛すぎん。え、めっちゃ可愛いっすよ。俺びっくりしたんだけど、こんなの入ってたんだわ。まあ一番の当たりはリザードン&テールナー GX のスペシャルアートか。はい、がだいたい5万円弱とかかな。やっぱ狙いが分かったぜ。はい、ただこれね、ダブルレア、一番レアリティの低いそのあれでも1000円ぐらいいくんで、ね、えそんくらいタッグチームの価値はすごい上がってるっぽいです。いやいや、そうなんだ。ちょっと俺の知らないポケカの世界ですけども、せっかくだったらね、ちょっと開けていきましょう。はい、では早速開けていこうと思います。もうこのシュリンクを切った瞬間ね、価値が変わってしまいますから。じゃあ5、6万円指定します。ウィーン。5、6万の破産。いやー、開けてしまいました。懐かしいな、もうデザインとかも。GX 時代からもう結構バチバチにやってたからな。はい。でも、これさっきも言ったように、シールド戦とかできるぐらいのボックスだから結構ね、わかりやすいカードとか、使いやすいカードは多いけど、そんな、めっちゃ強いみたいなの少なかった気がするのよね。はい、来ました。え、パックもなんかよく見たらめっちゃよく見えてきたな。では、30パックですかね。はい、開けていこうと思います。よく考えたら御三家6匹写ってるパックなんてそうそうないぞ。まあ、最初はのんびり1パックずつ開けさせていただきます。失礼します。いくぜ。はい、アローラベトベターだ。アローラ地方のパックだからね。ヤロップ、ヤンちゃん、キゲンガニ。うわ、懐かしい。グレートキャッチャー、いわゆるボスの指令みたいなことができるグッズですね。一瞬ボスの指令とかグズマとか使えなかった、もうなかった時期あったじゃないですか。うんうんうん、うん、その時にグレートキャッチャーとかカスタムキャッチャー使った記憶あるわ。あったねー。ベンチからポケモン引きずり出して、いつの時代も強いんだよな。2パックもいきます。はい、かわいいポカブ。ドローエネルギーだ、懐かしすぎる。夜回るエンテイ、
ジャンメン。あ、これ使えるわ。これ今も使えるわ。ジャンメン今も使える。やったぜ。これちょっと使わせていただきます。どんどんいきますよ。もうなんか2パックずつぐらいいっちゃおうか、うん。ちょっとずつペース上げていきますね。よく考えたら開けたことあるパックだから、そんなに目新しいことはないわ。うん。いきます。ゴールダック。光ってる？まあ、玄関。アブソル。うんうんうん。懐かしい。アローラペルシアン GX。これ見たとき、顔見たときびっくりしたからな。ペルシアンらしからぬ顔してんねん。おっと。小股な、ぬいこぐま、もくれ、あ、ダート自転車。あん、あ、ちょっとあんず、どんどん行きましょう。ほっ。ただ、そんなすぐに出られても困るっていうのも実際なところ。もんじゃら。チャオブ、さまよる、ホエロー。わー、いいね、たくさん。ピオネ、これもなんか使ってた記憶あるね。そうそうそう。ベンチをなんか、あえて引きずり出すみたいな、うん。ローラースケーター、ダダリン。敷地か、かわいいイラスト。モジャンボ、オーキッド博士のセッティング。5、6万あったら何する？何する？そこそこいい買い物できるけどね。うん。それを今自らの手で葬っているわけですよ。開けるためのボックスですからね。いきます。ドローエネルギー？ん？とりあえず、タッグチーム開きました。ニュアンス、保険組に。はい。ウィザード&テールな。一番低いレアリティなんですけど、まさかの1000円っていう。マジかー。でもなんかめっちゃイラストいいわ。やっぱね、テールナーっていうのが一定数ね、変な感情を持つ人がいるんですよね。リザードンはもう人気じゃん、もちろん。はい。テールナーやっぱ可愛いから人気ポケモンですよね。はい。エネルギー回収、ホエルコ、ゴロンダ、ヘラクレス、ミュウキチカ、ビークガードエネルギー、どんどんいきます。なんでテールナーだけ一進化でポッチャンとツタジャン種なんだ。確かにね、順当にいけばホッコなのに、やっぱ何かあるんですね。なんかありますね。テールナーには何かあるんですね。はい。あ、これ全部光ってないや。ヨマワル、ローラースケーター、ポカブ、エンテイ、ポケモン通信、ヒリキザン、ヌイコグマ、ポニータ、マーシャドウ、ザングレス。うわ、俺これシールド戦で使った覚えある。使ってた。これでも強いよね、書いてあること。はい。無色2個で打てて、素点が20点あって、相手のバトルポケモンに乗っているダメカンの数かける10点。ダメカンそこそこ乗ってれば何でも倒せるんですよ。個人的に強かったですね。いや、思い出したわ。はじめさんがその配信出てて、うん。で、俺になんかツイッターの DM 来てんなって思って、はいはい、パッて開いたら強い人が、はじめ社長のポケカのブレイがかなりうまいんですけど、どうやって練習してるんですかみたいなのがなぜか俺に DM 来てたっていうのを思い出した今。へえ。いや、なんかね、カードプールが決まってたら、カードゲーム好きだから、うん、カードプールが決まってれば多少はまともには動ける。いや、シルド戦楽しいんですよ。ゴールダック、アムソル、敷地下、ズガドン。もうウルトラビーストが懐かしいな。かわいい子のアロハラベトベトン、ロトーム。うわ、これもね、汎用性の高いカードでした。アロハラベトベター投げつけケンスケ。あっ、わ、禁断のカードや。禁断のカードや。これすごいっすよ。今だと考えられないサポートです。自分の手札にある炎エネルギーを2枚自分のポケモンにつけるよ。その後山札を3枚引く。めちゃくちゃぶっ壊れますね。死に絵でついちゃうから、その時点で。もうね、炎が強かったっすね、本当に。懐かしい。あ、フィオネ。溶接口からちょっとおかしくなったよね。はい、もう完全に。エネルギーは一旦に1枚しかつけれないもんだと思ってたからな。うん。なかなか SR 枠が簡単にできてくれません。ダダリン、ゴロンダ、キリキザン、マーシャド。え、かわいい、ピカチュウの影にいるんだ。ジャッメン、ゲロップ、コダック、コマタアナ、ビッグティーニ、グレートキャッチャー。切ります。いくぜ。ここにいた石、ヌイコグマ。あ、かわいい、そんな笑顔。ホエルコ、ビッグティーニ、オーロット、トロピウス、ボクレイ、キャンチャム、エンブオー。ポケモン入れ替え、これもいいね。今も使えるカードも入っておりますと。やべ、なんかそろそろ来る気がしてきた。さすがにね、これは空気読んでくれてるのが動画の尺的に。いきます。ヘラクロス、ロトム、コダック、エンブオー、嘆き。これだけなんか潜在のイラスト使われてるぞ、多分。普通ほら書き下ろしのイラストだけど、嘆きだけなんかこれ潜在写真ですね。ふざけすぎたのかな、イラストレーターさん。あ、可能性ありますね。キャッキャになり続けて、あー、もうどうしようない、潜在使ってくださいって渡されて、背景の道場だけ書かされたみたいな。やばいわ、これだわ。来た、多分来た。ち
ちょっと後回しにしますね。ちょっと残り開けちゃいましょう。なんでかわかんないけどね。ね、わかんないけどね。ただ、まとめて開けますね。どうでもよくなったわけじゃないですか、ね。そうそう、全然大事大事。世の中に無駄なカードなんて一つもないですから。ただ、ちょっと疲れちゃったですね。俺たちにもでも2枚箱あるからわかんないですよ。あ、そっかそっかそっか。はい、ちょっと、残りの。見ていきましょう。エラクロス、ネコグマ、ロトム。あ、カネコちゃん。なんか最近ポッチャマ可愛いなって思うのよ。ポッチャマ大人気ポケモンですから。ね、可愛いよね、うん。名前がもう可愛いもん、ポッチャマって。ケンスケ、ケンスケ、トロピウス、トマタナ、キセルグマ、オーガタルクのセッティング、モンジャラ、アロニアス、サマユ、ズガドーン、ナギキ、ヤンちゃん、ボクレ、チャオブ、キセルグマ、アロラベトルトン、ボクレ、チャオブ、アロニアス、カイヨーガ、ウィークアドエネルギー、モンジャラ、サマヨル、ドローエネルギー、モジャンボ、グレートキャッチャー、マケンガニ、ヨマワル、ポカブ、ケケンガニ、エネルギー機械、ゴルダック、ローラスケタ。はい、やばい、これ、悪事キング。あ、これもう、マジであそこに入ってんだろうな。困った。グラードン、ポケモン通信と。1箱からグレートキャッチャー3枚とか出るんだ。すごいね。すごい。偏ってるんだろうな。いきますね。俺なんか嫌な予感したんだけど、金色なのね。え？ほら、うわ、本当だ。これなんだろう、グレートキャッチャーとかかな。うわ、グレートキャッチャーきつ。いきますね。やばい、さっきなんか投げ切って道場の話したじゃん。格闘道場でした。嘆きの呪いや。嘆きの話なんてするから。本当に潜在写真だとか言ってたからだ。あいつが切れて格闘道場にしたんだ。いやー、でもこれ強いぞ。サイドショー負けてたらトーエネルギーついてるポケモンの技能力プラス40。これはどうですかね。え、これの価値言っていいっすか。あ、お願いします。1080円。複雑。ただ5万開けたって考えるとボロ負け。大ボロ負け。ここで田中さん、え、終わると思ったじゃないですか。え、負けましたよね。はい、もう終わりですよ、だって。もう一箱取ってあるんです。まだ終わりません。さすがにね、こんな格闘道場見せられたくらいで俺は終わりませんよ。え、やばいよ。だってもう10万破壊するってことですよ。いや、もうこの際いずれ開けようと思ってたから、うん、まあいいんです、いいんです。もうもう一箱行きましょう。へー、行きますね。はい、今日10万円損失。もうこの際、定価で買ったからさ。まあね、うん、で1万円かかって10万円捨てて動画撮ってるんですよ。大丈夫、きっと出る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 。もう嘆きの悪口は言いません。あいつさえ静かにしてくれれば絶対大丈夫だから。もうね、ちょっとチンタラ上げててもあれなので、5パックずつぐらい見ていこっか。え、もうこの時期から SR2 枚箱って存在するの。はい、存在します。無限な可能性があるってことか。いきます。2ボックス目、トンゴルダー、ボカブ、マケンカニ、ズガドーン、オギダカセのセッティング、アロロニアス、ドロエネルギー、ヨマワル、エンブオ、嘆き、モンザラ、チャーブ、サマヨル、あ、まあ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 、レザードン&テールナー、エネルギー付け替え、コダック、投げつけである、アロロレスレタ、不思議バナンドツタージャ、これ、ダブルアだもんね。うん。まだ、まだわかんない。ポケモン理解、トロピウス、ボクレ、ヤンチャン、危険カニ、ジャッメン。頼むぜ。ギャロップ、ヤンチャン、トロピウス、ホイロー、オギタセッティング、コマタナ、ボクデ、チャオブ、メブキジカ、ウィッカードエネルギー、アロニアス、モンザラ、サモヨル、エンティ、グレートキャッチャー、ドロエネルギー、マケンカに弱る、グランドエネルギー、付き合い、ポカブ、ゴルダク、ロラスケダ、キテルグマ、タンクスギ、スッと、ヘラクロス、ロトン、投げつけた、でもさ、当たりの部類ですよね。まあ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 。多分ね。でもな、俺昔はじめさんのカードからお宝発見みたいな動画の時にね、そいつ見っけて、ね、値段知れると時も、この数ヶ月で、え、そんなに変動してる、はい、俺の記憶では、そのはじめさんの前ポケカ部屋からお宝見っけるみたいな時、うんうん、そのカード3000円とかだった気がするんですよ、うん、なんかそれぐらいの顔してる。こちら今の価格17000円。ちょっとすりびれよ。そんなに。背景とかすごい綺麗だけど。
モブよ。なんかのゲームのサイクリングロードとかで滑ってるだけでしょ。多分そう、絶対。なるほどね。でもまだ2枚箱ってものがありますから。ここからですね。俺はまだ諦めていない。行くぜ。これ出なかったらマジで開けそうだよ。いきます。ゴロンダ、ポニータ、キリギダン、エンブオ、フィオネ、ダダリン、アウソル、チキチク、アクジキング、アンズ、ホエル、コヘラクロス、ネイコグマ、ヨノマル、エネルギーつけたロトム、投げつけたらベドベター、マーシャル、エネルギー回収、コダック、キャロップ、トンビュース。あ、やばい、もう残り少なくなってきた。頼むぜ。魔剣館にポカブ、ボルダック、アウソル、2枚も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 、もう何でもいい、2枚も来い、頼む、何でもいいから。あーやばい、終わる、俺の旅が終わっちゃうよ。ラスト5パックです。ダンスさんやばいです、旅終わります。これやばいっす。しかもなんか大丈夫とか言ってしれっと出てきちゃったタイプのローラースケーターです。鍵潜めてたからな。ずるいよ、もっとキラキラしててよ。最近のカードってやっぱ分かりやすいね。うん、ラスト5パック見ていきます。マジ頼む、ほんとにラスト頼む、ほんとに何でもいいから。あーやばい、大丈夫か。でもこれタックチーム見えるけど、タクチも見えるよこれ。はい、というわけで開封終わりました。まあでも懐かしかった。結果どうこうじゃなくて、昔から遊んでたシリーズのパックをこう向けてちょっと楽しかったなって思いました。まあ、SR はこの2枚だったんですけども、最後に出たこのお嬢様、皆さん分かります通り、あの僕の好みのタイプですね。これめっちゃレアなんでしょう。はい、普通にスルーしちゃったけど、金額なんと販売価格6500円です。マジ？一箱目でいう溶接工みたいな感じで、うんうんうん、その特別なサポートなんですよ、この箱に1枚だけ入ってる。ああなるほどね。そうだから価値的にはこういうカードと何ら変わらないっていう。はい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 。いや確かにイラストアートでかいねこれは。すっげえ可愛いもん。周りにだって花生えてるよ、枠。いやなんか見れば見るほど価値が分かってくるわ。ね、リーリーみたいな。ね、ちょっとリーリー味が。リーリー出ました。という感じですね。ちょっとまだ初め倉庫にはですね、開けてないパック、ひょっとしたら今後も開ける可能性があるので、ぜひ皆さん楽しみにしててください。ただ間違いなく1個だけ言うのは、このために買ったりはしてないので、マジであるやつもね、うちにマジであるやつ、もう本当開けそびれた箱をこのちょっと何年か越しに開けるということをしておりますので、よかったらまたぜひ動画見てください。以上、今日のセカンドチャンネルでした。バイバイ。